はい皆さん、おはようございます。はじめまして。私はパハド・ムハンマドです。パハド呼んでください。西ジャワのカラワングから来ました。年齢は26歳です。10歳です。職種はハンマガタ誕生作業です。会社は片山特殊炭鉱株式会社です。どうぞよろしくお願いします。はい、皆さん、元気ですか？私は元気です。私はパハド・ムハマドです。私はインドネシア人です。私は10歳です。あの方はどなたですか？あの方は母です。母は先生です。あの方はどなたですか？あの方は父です。父は社長ですか？いいえ、社長じゃありません。あの人はどなたですか？あの人は弟です。私は一人弟です。弟さんお名前はパイジャルです。パイジャルさんインドネシア人です。私は私もインドネシア人です。以上です。どうぞよろしくお願いします。どうもありがとうございます。お疲れ様です。